なし。目をそらさないでくれないか。怨念よ、柳と風、奴の視界を封じてもらえ。忠義ならば日の本の誰にも劣らぬ。悔やめ、死に飛び込んだのは貴様の方だ。松永様の本数とはなくなりはしない。松永様の望むものは。あれは必要。本田、ぬしもそう思わぬか。いつなり様に続け。我ら上将豊臣なり。体中胸にが這い回る。主も分かれ。あんたまさか松永。我が矜持を遮るか。鬼も腹を抱えよ。おや戦国最強、機嫌が傾いているようだな。今日は済んだ男だな。刑の収穫や結構、週末の戦を遮られたのが気に食わないか。あるいは私が彼に送った犠牲についてかな。彼に不純を埋め込む気にはなれなかったか。主のようにけしかけけしかけとは望まんでな。些細なことで立腹するのは勧められないな。計はもっと己自身を責めるべきだ。刀匠の心は明らかに深い籠の中、救い出そうともしなかった刑が最も罪深い。今日は即興の句をたしなむらしいな。歌わせてみればどれほど趣深いことか。無駄よ、あれは悲鳴の一つもありはせん。そこで見ていたな、刑に送る珠玉の恐怖を。刑が楽しまないのなら私が彼を使おうか。ならぬ、この道だけさせぬ。